さん、こんにちは。私はラス先生と申します。主人公は紀州大学です。主人公も紀州です。では今回の発表に入ります。私のテーマは体験とヒントです。つまりこの3週間の間、日本にいるとき自分が体験したことからヒントが出てきますから、これをちょっと発表したいと思います。よろしくお願いします。次は私の内容の流れです。初めは体験です。そして患者 体験とこの臨床ネットワークの記事からの考えることです。続きまして体験とヒント、もう最後はヒントについて私の想像です。入る前ちょっと質問したいと思いますが、皆さんは日本にいる間よく、よく中国語を聞くことがありますか？特に観光地とか留学生大学のキャンパスなどで、はい、私も何回も体験しました。今一番印象が深いのは箱根にいる時、自分は素晴らしい箱根の景色を眺めている時、僕とその隣の人が中国語を話すことが気づきました。あの人は中国人だと周りの人も友達に教えました。だんだんこの事実が私も、慣れてきました。確かに日本で中国人がたくさんいます。この前インターネットでこの記事を見つけました。日本政府は7月1日から中国人の観光ビザの発給条件を緩和した。今後発給条件もさらに緩和するそうです。もう一つの記事は、今後中国人の訪日観光ビザ所得人数は現在の860万人から1600万人と10倍増えるそうだ。これはそうです。これは私にとってびっくりしました。なんというか、もちろん嬉しい気持ちもあります。私はせっかく日本語を勉強したのに、将来もし観光会社に入っていろんな自分の日本語も活かせるかなと思いますから、なんと、そして私はこれについて考えることです。将来は日本に旅行する中国人が増えたらいいと考えますが、みんなも同じだと思います。私の理由は2つあります。1つはさっきも言いました、私の仕事があります。もう1つのは、中国人が日本に来て日本のその素晴らしい環境を自分の肌で味わって将来日本帰国して自分の国も日本のように発展したらいいとすればいいと思います。そしてもし私は、この間にいる時、自分が一人とか友達と、銀座とか韓国も一人で行きました。友達で行きました。なんと、自分がちょっと日本語ができますが、迷子になることもよくあります。もし将来たくさんの中国人が来たら、もし日本語ができないなら困るときどうしよう。私の、体験の例は紙で、ペンを相手に、何分か出して相手が答えを書いてくれました。そして私のヒントは なぜか日本人が、漢字と中国人の日本語の漢字と中国語の漢字がつなげると思います。ですから中国人が困った時漢字で意味を表したら全然日本語ができなくてもいい、大丈夫だと思います。私のヒントは私のヒントは特別な本を作ります。なんかこの特別な本は、特に、漢字でよく漢字を使って、例えば、このように、
ばあの私はたくさんの漢字と中国人の、あの中国語の漢字が同じですね。日本人が、この漢字を見てすぐ相手の意味が分かりますから、そのあの相手もこのあの挨拶も書いていますから、なんと、私はそれはいいと思います。そしてあのこの本の名前も、思い出しました。日本に旅行する人工 GPS という名前です。もし将来お金があればこの本が出版したらいいなと思います。そしてあの日本に来る中国人が多くなるにつれて、中国に来る中国人も日本人もあの増えると、あの確かです。もしあの日本人が中国語ができなかったらどうしよう。これも同じです。さっきの本も同じで、あの例えば出口とか入り口に行きたいとか、このように書いてあの中国人も同じあの漢字で表きます。あのこのようにあの例えば私は日本語できなくても、あこの絵も分かります。あの私の意味です。ここはあのちょっと緊張してますから、自分の話したいことが、よく表しなかったですが残念ですね。あの旅行についてことは、あの私の貴州、あの私のふるさと貴州省も有名なあの観光地ですが、さっきのデンテイさんも話しました、有名ですがあまり人が来なかったです。ここであのちょっとあの説明させていただきます。私のふるさとは3つの、 あの一番有名なところがあると思います。第1は高架柱滝、アジアで一番あの大きな滝と言われています。もう一つは毛太州、白州です。あの健康にいいで小麦とあの香料、を重原料として陶地の水で仕込んでできました。2日あの強くあの香りがあり、2日に酔わせずに、あのお酒というように健康にいいあの飲料水として、みんなあの飲料として健康にいいだと思います。皆さんもご存知のように、あの昔周恩来総理は、日本の元、首相、田中角栄首相と、あの紹介しましたかな。あの時周恩来総理はこのお酒で田中角栄総理を招待しました。もう一つ貴州省の省庁は少数民族のことです。中国では56の少数民族があります。その中貴州省は38の少数民族もありますよ。あの環境もいいし、環境あの緑もいっぱいありますし、あの少数民族の人もあの熱々にあの迎えてくれていますし、ようこそ私のふるさとにいらっしゃいまして、ありがとうございました。